今日何しに来たんすか。はい、今日はあの事務所をちょっとテーブルを強化しようかなと思って、あの俺の店でやってるところであの作業しとったら狭いんよね、もう、うん、でだからそこにあの表の白いところにテーブルを置いて、そこでみんなで作業しようかなと思います。おでテーブルを買いに来ました。そいつは誰だ。作業効率を上げよう、上げていこう。そいつは新人のミドルバックヤードやめてバックヤードつけろ。めっちゃあるね。事務所って感じや。確かに持ち合いすっぽくない。いや、こっちの方がジムっぽくない。ジムにするこれ安っ。これが安いんだ。ニトリ2万円の安全設計とかありそうだけど。ああ。ニトリの方がでもおしゃれっちゃおしゃれやね、見た感じ。まあね、あったら6,800円。安い。これでも揺れるやつじゃない、多分ミーティングテーブル。ちっちゃない。これ音、ここ椅子2つ置いたらめっちゃ近いで。確かにね。これはしかも多分パソコン置いて向こう側って何もできんのよ。しまうぐらい。これなんか色がダサい。しかも高い。ごつい。こんなもんじゃ幅がないね、全然。1,800円。これか、じゃあ。あ、これはいいね。これなんか会議っぽいね。うん。椅子はどうする。あ、しっかりミーティングテーブルって書かれてある。これもミーティングテーブル、そういう名前なんすか。うわ、めっちゃいいのあるじゃん。これにしよう。こいつだ。こいつだ。やば。うわ、いいね。どうすか。いいね。あ、でもこれあんま良くないな。動く。これあ、そこっすか。ここにゴミが溜まるんや。あ、落とし物あるパターンですね。はい、違うのだ。ソファーはやばい。やだ、立ちたくない。でもさ、あのスペースにさ椅子結構あれやな。あのスペースにさ、4人掛けのテーブルがいてさ、椅子置いたらもう人通れんぐらいだよね。通れん。一見1個はもう壁側につけれるような、もう背中なし、ね、グッズの時は出すけど、それ時はもう壁にドンつきになる、ね、壁ドンつき、壁ドンつきしかない。測っとけばよかったね。測っとけばよかったね。確かに。でもやっぱ言ったらこれソファになるやつね。どのくらいしますか。机は多分全部1万円ぐらい。やっぱこのぐらいするんですね。だいぶ低いの。こんなもんじゃない。こんなもんじゃない。椅子と合わせるべきだそうです。これは折りたたみ好きなやつだ。あー、うん、壁に寄せれるタイプ。これか。これ全部できんの。できんの。これはできんの。あれとかガチンコンセントつけダメだ。あー、いい。丸やばいやろ。いやっしょ。丸は嫌だ。丸はね、カタカタしやすけん。あー、わかる。すごいあるっすよ。これ嫌っすよ。これだったら、でも、出しっぱになるよね、どっちにしても多分。出しっぱにしとった方がいいと思う。そしたら固まんもんね、いちいち固まんと思う。まあ、畳めるようにできるものもいいとは思うけどね。これとか置いたら終わりよ。しかも値段高いし。
あ、ミーティングテーブルは16,000。これ質が高いんだ。これあれじゃない、コード出せるやつ。おお、直しとって。何でそれでも、やばい、ここにコンセントがあるかなと思ったよ。したらなんか違った、なんか普通に取れただけやった。デストロイヤーしてから俺にやらせるんだ。壊してはないよ、別に取れるよ。ああね、そうやじゃん。はい、つけ。そうか、あー、疲れた。これなんなん、コンセント出せるやつ。ああ、そういうこと。まあこれぐらいかな。やっぱ座って4人で会議するんだって、こんぐらいはいいじゃん。これ狭いよ。もう狭いよ実際は。誰2人座ったらこの距離かな。しゃあないよ、だってこんなデザイン見ないよ。デザイン見ないよ。でこれでもなんか出たくないよ。座ってみたら、あの後ろバツバツになるけど、こんなに余裕がない、広げたこうやって置いてる距離が見られます。あいつでかいけんな。そうそうそう。いじるね。この回でも。確かに横並びはちょっとやばいですね。椅子は自分で買うかない。椅子って結構大事やけど。まあ編集するんならね、編集する買った方がいいんだな。まあそれ、オードリーのやつみたいになるよ。座りやすいです、気持ちいいですか。数字が良くなる。おお、クッション性良さそう。高いよ、7,000円ぐらい。でもこの上のテーブルとかぐらいか。ああ、いいな、あったぜ、リットルどうですか。いい椅子が、どうですか。俺は完成させられてるみたいな。結構高いんだよ。こんなにするの。壁にドンってするんだから、それ固める必要ないときに2個。まあね、楽よね。これでも IP 増やすんでも結構するよね、だんこれ。どうやってするんですね。2,500円する。結構するね。あんな雑に使われてるの。あっちでも980円、パイプです。どっちがいい。ガチ学校のやつ。値段でなんかない他に畳めるようなやつ。これは外でも使えるよ。1,500円。でも、ああ、そっか。それか、普通のあのパイプ椅子にするかな。縦に畳めるやつ。畳めるか、畳められるやつ。なんで大きいわ。ないね。結構いい値段するな。椅子の方が高いね、やっぱ。そうですね。こういうやつもある。あ、これとか。いやー、それ背中ないけん、きつい。だってグッズやるときに背中はいらんじゃん。いや、でも編集やるときに背中は欲しい。編集はできる、2つだけこの背もたれ付きのにつけ、置けばいい。あー、そういうこと。そうそう、だけど壁にドンってして邪魔じゃん、もう使わんじゃん、うん、みんなでグッズとか会議するときは待ってもいいけど。みんなに座るときは長い椅子とか持ってくればいい、途中中に、うん、あ、そうすればいいか。じゃあ椅子2つでテーブル1つでいくか。うん、これでなんすよ。これ足が向こうは壁があるけどダメや。コンセントあるの楽だな。楽っすね。まあ延長コード引っ張るしかない、うん、ホワイトボードいらん。いらんね。これはかっこいいよ。これ使わせてそんなとこないですよね。抜いてあれ落としたら終わりっぽいですね。こっちの上でいいんだよ。じゃあ8,000円。これ2人座れる。これいいっすね。これ座れる。あ、2人っすよね。こことこう座れないんだ、うん、これいい。これいい。これいいの。
これ実はこれにしようや。安いし。いいんじゃない。大きさも幅も取らなさそうですね。椅子は？椅子は？もうなんか見覚えのある椅子がある。どんなやつ？これめっちゃ体壊すね。これいけんやつ。体壊す。体壊す椅子なのか。調子悪い。やばいな。呪われてますかこれ。本当に良さそうなんですけどね。体壊す椅子。あれと椅子買おうや。椅子2つ買おうや。セラボや。椅子大事っすもんね。背もたれも絶対欲しいね。そんなの作れるけどね。確かに。2800円。なんか揺れるって言ったら履き物ができるこういうリアル椅子は？椅子選ぼう椅子選ばれた方がいいっすね。中身で椅子選ばないそういったのバーベキューのやつとか、ね、どれにするのキングさんですよ。あのこれでいいんじゃない安いのでいいんじゃない。これだろ。これ結構全然いけるよ。あーこれけついたくなる絶対。意外と薄いわ。まあペルカスリはねこんなもんじゃない。俺昨日のでけついたんよ。そんなにいい椅子はないよ。もうそれはここで買って。いくらまで？いくらまでここで買う？別に。買いたいと買ってない。もう自分が買ったもの座られるの嫌ない。絶対座るじゃん。いい椅子買ったら。それはね。ベンチソファーはいらん。あれなんか病院っぽい。じゃあ何をやっている？いやこれだろもう。それな、それ持ってきて、それ持ってきてよ。これはなんか、なんだそういう奇抜系が好きなの。いやいいですよこの。硬いんじゃない。ここがいいですここ。ちょっとかけれる感じが。どうすかね。500円じゃしいいかな。先にこれでいいんじゃない。いやこれ生だろ全部。外に置くんだろ。それ？オフィスチェ、これですか。そっちがいいですかね。5000円値上がりするで。欲がある。あほんまじゃ。そんな変わるんすね、値段。十分です、これで。上まであるのがいいな。あ、肩ぐらいまで。スーパーンカーがある。うん。あ、これいいね。こうやってできた。優雅な感じで。はい。あ、こっちの方がいいわ。あのデザインは。どっち？2800円。あ、それでいい。それ2つ買おうよ。こっちもおしゃれだな。どうすか？これ後ろいかん。後ろいかん？これ線。あ、不利にしてる。あります、レバー。こっちの方が良くないな。それ高くないですこれ。1800円。これ2つ違う。うん、ちょうど2つあるし。これしようじゃん。決まりじゃ。決まりで。よし、じゃあ買っていきましょう。アマゾンとかの方が安くないかな。いや、安いと思う。でももう、今日買って作ってしまう。多いですね。
ツートンなんですね、色。これ、塗装もできるでしょ。うわこけるこける。あ、これ一緒じゃん。切り替えができてる。ああ、固定ができんの。うわ、掘り出し物見つけてしまったわ。すげえ、固定されたよ。そういうのなんだよ。傷汚れじゃん。いやでも背中ロッキング機能起きる。ちゃんとできたよ。ちゃんとロックできる。その椅子2つと、はい、このテーブル1つ。これでかいですね。これだけ。このガラスのやつでかいですね。おしゃれ。椅子はこういうのは下は前後になるけど、テーブルはフリーにしてて邪魔にならんし、この空気が出すのがいいし、そのあったけど、これでかい。ごめんなさい。こっちにします。こっちにします。え、下に下 OK です。前みたいに作業を行ったら今の方が絶対多い。うん、入ります。これヒューキングさん入ります。入るっすかね。すぐ食べるよ。まだ食べたよ。あ、これだ。これだ。これで。これってどこにいるの。机はまた別で取りに来れるか、セクトリーですね。1日3名だったら1個はこれ起こしとかないといけないんで、そうですね。はい、言われるんで。いけるやろ。大変やろ、椅子2つとテーブル1個。いけるやろ。いけんかね。いけんね。乗るか乗らないか。トラックで来よう。無理だ。椅子だけ持って帰ろう。またすぐ取りくるんで置いとってもらってもいいです。じゃあ椅子だけ。あ、今日は取りくる。取りくるから、はい、20分後ぐらいにやってます、はい。そうですね。よし、一旦帰ろう。じゃあ持ってきます。我が家にテーブルが来ました。とうとう届きましたか。うわ、いい。結構でかいですね。いいじゃん。椅子を出さん。
い感じ。すごい。雨の方きついね。の同じサイズが乗っとるだけなんですか。うん、乗っとるだけ。ああ。もう事務所やんこれ。事務所やん完全にこれ。うわあすごい。できました。これはもうフリップでこんな2人でさ、こうパスタを出せるんだよ。で、誰と来るんやろ、みんな2人こう見るやろ。これ入れんよ。入れんね、これは入れると。まあでも常に割るわけじゃないけど、まあ、いいんじゃない。これも入れん、入れんけ。そっちにすればそれほどさ、ここでお客さんの話しちゃったらさ、近いんでさ、なんなんやで。そうですね、距離感は近くなるですね。まあ、しゃーないんじゃない。今後はこれで。あとは入りにくい。俺は知っとるけん、こうやってやる黙々と。あんまりバイクの音が鳴ったりとか。ここでやる必要はないけど、でもそんなの編集は。それは分からない。ここでいいよ。